始まるよ。マッサージじゃない。何ふざけたんだ。なんかしない。やめないと怒るよ。お父さんは掃除機ダメ。お姉ちゃんの真似ダメなの。書き歌。もち入り巾着ありました。穴を開けて覗いたら、お餅がぷにゅっと飛び出した。あらあらびっくりお目目が回る。つまようじであんな塞いだら、食後のデザート、さくらんぼ。あっという間に麦ですよ。ご視聴ありがとうございました。